えりもみさきは、1974年1月15日に発売された森新一の29枚目のシングル、えりもみさき歌詞。左が本曲の右が島倉千代子版の歌詞えりもみさきを捨て人歌1975年4月公開配給日活ヒット曲を元にした歌謡映画でもある原宿のブティックで勤めている野々宮康子は、ある日の買い物途中に、 杉山五郎という青年に出会う。やがて二人は恋に落ち、交際は順調に進むかに思われた最中、五郎が急病で倒れなくなってしまう。康子は絶望に打ちひしがれる中葬儀を行い、五郎の友人の田口俊一と共に、五郎の故郷、襟も岬に遺骨と遺品を持って埋葬しに行く。悲しみに暮れる康子を、田口は支えようとするが、康子は、 五郎との思い出と共に生きていくことを決め、襟も美さを後にする、井の正明、酒と演歌と男と、女講談社1993年、P198 から200、日刊現代、連載、森新一、人生ひたすら2007年4月10から13日、長田暁に、歌で綴る20世紀、ヤマハミュージックメディア2003年、P202、203、朝日芸能、 徳馬書店、2009年6月25日号、P36 から39、AB 読売新聞社文化部、この歌この歌手、上運命のドラマ120社会思想者、1997年、313ページ、ISBN43 億9 0 1 1万6010、井上正明、酒と演歌と男と、女講談社1993年、 P198 から200、森版のエリモミサキが出るまでは、エリモミサキといえば、この島倉版であったが、その後全くその位置が逆転してしまった。当初、島倉は、紅白で未歌唱のデビュー曲、この世の花を歌唱する予定だったが、森に対抗するため、エリモミサキに変更した。話題にこと書か,かない、森新一の紅白、森政子と共演、チャック全開事件。 スポーツ日本。2016年3月6日閲覧。森新一。初の大取りで大失態。紅白を語る。日刊スポーツ。2016年3月6日閲覧。岡本が訪れたのは2月で雪で真っ白だったため。この歌この歌手。上運命のドラマ12312 12ページ。 nikkanspoorts.com 日刊スポーツ吉田拓郎インタビュー歌謡曲と、フォークの架け橋目指して、大田博美さん、青春グラフィティ、鈴木刑事昭和歌謡レコード大前略や書房2003年、P183、長田暁に、歌で綴る20世紀、ヤマハミュージックメディア2003年、P202、203 20、池田健一、 昭和流行歌の奇跡白馬出版1985年、P35 から36、五木博五木博ファイティングポーズの思い、日本放送出版協会2004年、P147、148、1946から1999売れたモノアルバムミディブ、東京書籍2000年、P180 から181、ありがとうございます。